Always のんち TV。はい、のんち TV 始まりました。ピースの角度は自分向き。D のんちです。よろしくお願いします。はい、そして今日のゲストは、はい、ケースからケースでケースに出てきたおひな様です。人民による人民のための、はい。はい。はい、今回は、はい、この男は人生最大の過ちです。はい。はいはい、というドラマの紹介をしたいと思います。これどうやって訳すんだ、ね、でも、うん、あのサブタイトルみたいなのがありますよね、はい、あれ私を奴隷にしてくださいみたいな、なんかね、うん、そっちで浸透していくのかなという、言っちゃいましたか、このドラマ。ダメなの。いや、いいんですよ、いいんですよ。このドラマなんと、はい、あの早見もこみちさん、はい、10年ぶりぐらい、はい、主演ね。ねえ、すごい、もう、もみじさん大好きだったんですよ。大好き。あの料理の。あ、ねえ。うん、大好きだった。もえこんばんのね、うん。ドラマ紹介してますからね、うん、リバウンドね。はい。相武咲さんとね、もこみじさん。そうだよね。大好きな二人ですから。そう、はい。今回ちょっと見た、うん、あの見ちゃった。偶然。はい、偶然にも、うん。これすごい。あの相手役の人は。はい。松井愛美さんだっけね。はい、合ってるよね。ちょっと見ていてください。はい、はい、松井愛美さんです。松井愛美さんですね、はい、これがね、もうね、ちょっとね、かわいい。めちゃくちゃ可愛いし、可愛さが全面に出てて素晴らしくいい。あのなんかどっかのドラマのあの探偵合コン、やめなさい。言い方にトゲがあるよ、すでに。もう本当に松井愛理さんだけど、本当にこれはね、彼女のね、はい、こっから変わっちゃうんじゃないかぐらい当たり役、うん、これはね、今回なんかさ、かわいい、これもなんかすげえ夜中にやってる。そうですね、これも夜中系何時だけど、これはね、すごい深い時間だったんだよな。深い時間、うん、11時35分。あ、そう、えっとね、ごめんなさい、関東は、うん、毎週土曜日深夜2時半でしょ。そう、2時半にすごい、そうそう、見ちゃったの。うーわー、これこそ本当にリアルタイムドラマじゃないですか。ね、きっと見やすい、みんなの、みんなの、でも我々からしたら我々ゴールデンタイムだから、ね、普通の人はでも普通で見れないね、かもね、次朝早い人は、ね、だけどこれちょっとビデオに撮ってでもいいんで、うん、これわりかし面白いと思う、うん、俺だから2時半に見て、うん、何これ。最初なんか、あら、なんかやるのねみたいな感じだったけど、うん、どんどん引き込まれて、なんかね、ほやりもこみちさん太った感じがするんだけど、なんかわざとなのかな、あ、役作りか なのかな、社長ですもんね、うん、でも、いや、すごい、これはね、うん、今回、はい、今期これが僕一番もしかしたら好きになっちゃうんじゃないかぐらい。でもなんかいいじゃないですか、日本のドラマにね、目をつけるというか、うん、だってさ、ちょっともう他が重すぎますからね、今回ね。そうそう、うん、まあそんな感じで、はい、もう今回はあの深い、ちょっと深いところはちょっと萌子チャンネルの方、あ、後半に行きますか、はいはい、今回このノンチTV見た人はもうビデオ予約セットしてみてください。はい、ビデオ、ビデオってなんか、ビデオじゃない。なんか古くない。何なの予約は。でも今ハードディスク入れるから。かビデオテープ入れてる人いるかなっていう。わかんないけど。すぐだもんね、今はね。はい、それではちょっと後半で。はい。はい、それではまた。ブンブンちゃん。また後でね。